始まりました。本日は舞浜ユーラシアさんにやってきました。以前松の井の YouTube の方でリゾートホテルサウナということでね、紹介させていただきましたのでね、以前の動画を皆さんご覧いただけたらまた嬉しいなと思います。今日はですね、こちらの方でサウナ似顔絵というものがあるというね、イベントがあるということでね、またやってまいりました。どんなものなのかっていうのをね、皆さんにぜひ紹介していきたいと思いますので、ぜひ最後までご覧いただけたら嬉しいなと思います。チャンネル登録の方もしてくださいね。それでは行ってきます。はい、というわけでね、早速やってきました。こちらになります。おー、いらっしゃいませいらっしゃいませって何本日、予約してました松並みゆりです。お待ちしておりましたタレント兼イラストレーターの安住まゆです。はい、サウナ好きのカワウソっていうのを、はい、漫画とかを描いたりしてます。こういうので、はい、施設を紹介するような活動をしています。で、フィンランドアンバサダーでもある、うん、そうですね。フィンランドサウナアンバサダーと、フィンランドサウナアンバサダー、熱波師検定の B を持ってたり、熱波師のね、イベントもやられたりとかね、はい、1回だけね、はい、基本はいろんな施設でこの似顔絵イベントをやったりしてます。はい、ちょっと美しいお顔をぜひ一瞬見せてください何言ってんのマスク、そういう、そういうことでございます。でもハゲ倒してるから、ハゲ倒してる、全然綺麗。うわ、かわいい。はい、安住まりさんです。私のガチのお友達でもあるんですけどそう、まあ、ちょっと今日はまず一旦こんな感じですね。今日はユーラシアさんの方でイベントをやられておりですね、サウナ似顔絵っていうのね、初めてなんじゃない？他には今どこいないね。私もサウナのことをやるようになって、いろんな方からこうフォローをね、いただいたりコメントいただいたりすることも多いんですけど、そうすると大体安住さんのこのサウナ似顔絵を描いてもらった人が SNS のアイコンにされていて、サウナ業界で話題のね、あれでございます。はい、というわけで私もね、今日は描いてもらうということでやってきましたので、早速なんか料金説明とかどういう仕組みなのかとか教えてもらってよいでしょうか。簡単に、はい、サウナ似顔絵とは何ぞやっていう方のために簡単にご説明すると、はい、サウナ、水風呂、外気浴、お風呂の中から選んでもらって、はい、その似顔絵を描くというものなんですが、はい、で、絵柄も2つあって、これが二次元化といつものっていう。ははじゃあここに来たらまずサウナか水風呂か外気浴かお風呂のどれかを書いてもらいたいっていうのをまず言って、二次元化っていうのがいいかを伝えるって感じです。はい、料金の方はどんな感じですか。そうだ、料金で言うとデジタルとポストカードの2種類があって、うん、でポストカードは1500円。はい、ポストカードが1500円。1500円、はい、でデジタルが3000円。3000円でなんだけど、うん、デジタルの良さが SNS のアイコンにそのまま使える。ああ、それでこうアイコンの人が多かったんだ。あと他の似顔屋さんでやってないさそうなのが、はい、1回お直し可能っていう。へえ、じゃあマリニャンに言えば、あ、私マリニャンって呼んでます、うん、そう、マリニャンです、はい、例えばめっちゃ髪型変わったとか、あ、そういうのがあったら新しくできます。おー、アフターケア付き、すごい、それも人気の一つなんですね。あと今物販をやる、はい、あずみさんね、そういうハッシュタグサウナ好きのカワウソで検索していただいたら、こういう出てきます。いろいろサウナのイベントとか行ったら絶対あずみさんいるのでねもうサウナ好きな人は知ってるし、知らない人はぜひフォローを、あずみまりさん、あとサウナ好きのカワウソで検索してください。15分でやってるのよいつも。そう、大体出来上がる時間、うん、15分ぐらい。15分で書いてくれるんですね。と、うん、いうことはこの15分間ずっと見つめられるということで、見つめ合い話し合いあ、それ最高素晴らしい、はい、SNS のアイコンにこんな感じですね。カップル似顔絵とかも、あ、ペア似顔絵、結婚式のウェルカムボードにもね、いいですよね。そう、実際にそういうご夫婦がいて、いる、いるよね、これは。家族でも描けるし、ペア割りありますね。ペア割りあります。少しちっちゃくなる分ちょっと安くなると思います。なるほど。じゃあ3人4人以上とかも今までは対応してるから、はい、サウナ好きの家族とかが、はい、赤ちゃんを挟んでご夫婦とか、そういうの。もう素晴らしい。さあ、どうしようかな、私。どうしよう。いやー、悩むなみんな悩むのよ。どれが結構人気とかある？まずはサウナかなってなる人が、あ、ホクホクね、多いかな。確かに。即答で水風呂でってなる人もいるし。あ、水風呂ね、人気なんだ、水風呂も。水風呂好きだからみたいな。サウナにしようかな、私。サウナ、はい、じゃあサウナで。これね、絵柄ね、可愛い系と
通の。あ、そっか、そっちもあんのか、うん、いつものサウナにします。私はいつものサウナで、じゃあ私はデジタルにしてみようかな。はい、お願いします。お願いします。ちょっとピーペイか現金払いか。おー、あ、大きいのしかないよ、すいません。大丈夫ですよ。ちょ、受けない。ちゃんと皆さん両替してきてください。はい、ありがとうございます。はい、じゃあ早速入ってもらいます。はい、お願いします。お願いします。いつものサウナで入っていきます。いいんですか、もう。あ、企業秘密的な。全然大丈夫だよ。はい。恥ずかしい。見つめてもらいます。そうだ、髪型を、はい、今リアルは下ろしてるね。私サウナ入ってる時の感じするかどうか、ね、お任せ。もう絵の中だから自由だし。え、私あのサウナハット謎にかぶっていて、下ろしてるのがいい、うん、いいな。オッケー、はい、じゃあ後でサウナハットを、はい、なんか書き足します。お願いします。これって書きながらお話って大変なの？もちろん、大変なの？全然平気。いつからサウナ似顔絵やってますか？1年以上は経ってるんじゃない？すごいね。サウナね、業界広いけどやってないもんね、他の人。そうだ ね、もう昔から絵を描くことが好き。そうだね、一人っ子っていうのもあるのかもだけど、結構ずっと家で絵を描いたみたいな感じで、うんうんうん、だからちゃんと見せて描きたいっていう強い気持ちがすごいプレッシャーになってる。勝手に。安住さんとはね、私マリミヤユというユニット、マリ、マリミヤリのマリミヤでひらがなでマリミヤユというイベントで、去年の頭ぐらいですね、サウナのトークイベントをやったりとか。もうそもそも私がサウナ好きになったのは安住マリさんがきっかけになったので、まだ全然コロナとかも気にする前に一緒にね、敷地に連れてってもらってね、一緒に爽やかなハンバーグ食べて、そこからもうね、まあ、舞台で共演したのも仲良くなったきっかけなんですけど、安住さん女優さんもやったりするので、そういうのがあって、裸の付き合いしかしてないぐらいの感じでございます。デジタルのいいのが、デジタルのいいところ、やっぱ後でね修正できるから、うんうん、本人もその満足してもうちょっとこうしてほしいから、そうそうそう、それを全然言ってくれたら満足いく方向に。マリニャンのグッズはネットでも買えますか？ネットでも買えます。買える。サボンも？サボンもネットでも買えます。サウナの本です。サウナの本でサボンで、サボンです。私と室田真由さん、室田真由さんと安住真理さんの共同本。そうです。これもね、みんなどこの温浴施設行ってももう見ますね。ありがたいですね。ところでみやびんは汗結構かく方だよね。汗かい、冗談好きだから ね、やっぱり我々すぐサウナ室入ったら一番上に行きたがる、わかる人たちだから。なんかリクエストしてみようかな。セクシーに書いてくださいっていう。セクシー、あ、じゃあちょっと表情変えてみます、うん、ちょっと表情今ね、かなりにっこりしてたんで、ちょっとあえて例えば眉間にシワをやりつつ、いいかもです。そうだ、はい、あれを書くよ。あ、あれ、あ、サウナハットね。そう、サウナハット。もうちょっとプレーンなやつですよ。プレーンなやつ、ザ・サウナハットみたいな。プレーンなとかさ、サウナ知らない人は何それって感じかもしれない。確かに確かに。上にちょっとついてる、ね、うん、そうそうそう。なんかセクシー、良い。セクシーになったよ。素敵。高温サウナだから色をちょっと濃いめがいいな。熱い感が欲しいです。いつもそれもサウナ選んだ方には聞いてて、へー、後でねちょっとそれが分かる瞬間があるんです。温度感も色味で表現できるってことだね。そう、しつつ、やばい、だから、あ、すごい良いです。一旦ね、一瞬ね、うん、はい、消えたって思うけど、あ、消えたと思ったけど、消えたって思うけど、さあ、なったと思いました。そこからすごい魔法が使われました。温度を変えます。温度が、これが、あ、極端な話か、はいはいはい、真っ赤
あれ見せた方が早いね。これで。おお、すごいオレンジになったり、うん、色が濃いとやっぱ熱いっていう表現。そうそうそう、好みを聞いて。すごいすごいすごい。コーンサウナがいいな。コーンサウナじゃ濃いめで、はい。濃いめでお願いします。すごい。可愛い。少し谷間も。あ、そうです。谷間もくださいよ。これあの、こういうオーダーで設定よね。受けます。いつもね、YouTube では水着着てますけど、普段は裸なので。髪の毛で隠してる感じにする。あ、それいいかも。髪の毛で隠してる感じにしたい。影をね。はい。谷間に影を。はい。谷間にも影を出してみました。じゃあ、一旦完成したので、これを送ります。ありがとうございます。これどうやって送れるの？エアドロップがあれば。あ、エアドロでも。じゃあ私ダメだ、ここに今カメラあるから後でもらいます。 OK です。じゃあメールかエアドロで完成しました。サウナ松の井みやび高温サウナ何度かな、これなんだろうね、90度台であともうちょっとで出るみたいな状況でお願いしました。仕事がね、はい。わーすごい、かわいい。え、結構めっちゃ嬉しいんだけど。よかった、これはいいですね。もう一枠頼みたいぐらいねこれめっちゃいいわ。めちゃめちゃ気に入りました。綺麗です。よかったです。ありがとう。実際ね、サウナに入ってるみやびよく見てよわかる確かに。ありがとう、うん、わすごい、できました。送ります。はい、あとまたサウナ似顔絵さんある時とかも、うん、じゃあ SNS 見ればいいかな、ね、はい。ぜひ施設の皆様、安住さんにオファーお願いします。お待ちしております。イベントとかでね、よく見かけされてると思いますけど、ぜひサウナ2号を書いてもらってくださいね。待ってね。またね。ありがとうございました。ネプタのコーナーでした。